こちらはアーノルド。今回もまた新しい実験に参加してもらおう。電車の中には一体どれだけの人間が一度に乗れるのか知りたかったんだよな。トレインイーターは SCP の秘密結社のキャラクターで、この SCP では地球上の様々な怪奇現象が記録されている。その数は現在5000体ほどだ。この結果はわずか37人だった。アーノルド、荷物をまとめろ。逃げるんだ。トレインイーターの遺産で投下されてしまうぞ。走ってる電車から飛び降りるのは危険だ。でもここは電車じゃない、胃袋の中だ。頭を使ってここから脱出するんだ。その方法は座席をくすぐるんだ。みんなもトレインイーターに食べられた時に覚えておくんだぞ。さあどうやって家に帰ろうか。いい方法がある。君の体を鉄道に改造するんだ。鉄道は世界で2番目に一般的な移動方法だ。アメリカの鉄道の長さは世界一。こちらはアーノルド鉄道。正直言ってひどいな。機関車トーマスには程遠い。もし鉄道に人の顔がついてたら目がつぶれてしまうだろうね。急げアーノルド。夜になるとモンスター機関車チューチューチャーリーがやってくるぞ。ホラーゲームの主人公と同じ名前のこのモンスターはとても深い炭鉱の中からやってくると言われている。人や動物を食べてしまうんだ。伝説によればこの機関車は1000年生きているというんだ。おお、ミスタービーストの実験でも君は止められないな。見ての通りチューチューチャーリーに勝つのはとても大変だ。アーノルド、この先は崖だぞ。チャーリーを崖に落とすチャンスだ。いいところでブレーキをかけるんだ。今だ。おう、アーノルド、今回はソフトランディングだな。